店の壁の中に誰をも出し抜くずる賢い泥棒が潜んでいた。その泥棒とは猫だった。この変わった猫は驚くべき窃盗の才能を持っていた。毎日欠かさず店の通路を歩き回り、客に紛れて絶好の機会を狙っていた。新鮮な魚、チーズ、乳製品がそのお気に入りの標的であり、店員が気づかないうちに棚から謎のように消えていった。最初は店員たちは在庫がなぜそんなに急速に減っているのか理解できなかった。万引き犯か、あるいは泥棒癖のある従業員を疑った。しかし時間が経つにつれ彼らはパターンに気づき始めた。目撃者はいたずらっぽく輝く目をした素早く敏捷な生き物が店を駆け抜けて空中に消えるのを見たという報告をした。噂は野火のように広がり、町の人々はこの正体不明の泥棒をウィスカーズと名付けた。店員たちはウィスカーズを捕まえようとあらゆる手段を試みた。罠を仕掛け、カメラを設置し、警備員を増員した。しかしウィスカーズは常に一歩先を行っていた。その狡猾な猫は危険を察知し、跡形もなく逃げ去る第六感を持っていたようだ。数週間が数ヶ月へと変わり、ウィスカーズの窃盗による損失は大きくなった。店主たちはこれが続けば累積された損害で刑事告訴される可能性があると心配した。彼らは途方に暮れ、選択肢が尽きかけていたため地元の警察に相談することにした。ジェームズ警官がこの事件を担当することになった。猫が窃盗事件の主要容疑者であるという異様な通報を受けた時、彼は思わずクスクス笑わずにはいられなかった。しかし職務に忠実な彼は謎めいた犯罪を解決する準備を整え、食料品店に到着した。証拠を調べ終えるとジェームズ警官はウィスカーズの窃盗を自分の目で確かめるために張り込みを行った。彼は店の棚に隠れて辛抱強く観察し、正体不明の猫が襲いかかるのを待った。何時間も緊張した監視が続いたが、ついに彼は新鮮な魚のトレーを狙って忍び寄るウィスカーズを見つけた。稲妻のような反射神経でジェームズ警官は飛びかかり、ウィスカーズの進路を遮った。驚いた猫は一瞬固まり、目は驚きで大きく見開かれた。警官はこの状況の不条理さに思わずクスクス笑ってしまった。結局のところ、それは猫であり、普通の犯罪者ではなかった。ウィスカーズが無害であることに気づいたジェームズ警官は、いたずら好きな泥棒に強制指導をすることにした。彼はしゃがみ込み、猫の目を見て、真面目なふりをしながら、盗みの危険性、正直の大切さ、そしてそのような行動がもたらす結果について説教した。ジェームズ警官が話していることに驚いたことに、彼はウィスカーズの目の中に悲しみの片鱗を見つけた。猫は哀れげに鳴き声を上げ、まるで自分の行動の重大さを理解しているかのように見えた。警官の心は柔らかくなり、彼ら二人の間に絆が芽生え始めた。心からの会話の後、ジェームズ警官は重大な決断をした。彼はウィスカーズが悪の泥棒ではなく、冒険を求める寂しい生き物であることに気づき、彼を家に連れて帰ることにした。あの日から猫は二度と盗みを犯さなくなった。動画をご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録をお願いします。